そこで炭鉱側では落盤事故の原因に不審な点があることなどからウルトラ警備隊に連絡。事故発生当時にピカッと光ったと言いましたね。生存者は確認された。でもあいつかすり傷を負っただけで帰ってきたんです。ほう。それ以来あいつのことをミラクルマンと呼んでいるわけです。200メートルの谷底を用意して助かるわけがない。もしかしてあの青年では。では行動に案内してください。どうぞ。桐山だ。そうか、お願いします。はっ。ここから先は行けんのです。バカなヤクザ、バカなヤクザ。隊長、反応あります。そうか。隊長、地底へ行かせてください。よし、マンガライダー出動要請。はい。いいか、次郎君の救出は1分の無駄も許されない。だからまず地底1000メートルまでシャニムに潜る。あとは平行移動しながら事故現場に接近する。はい。それともう一つ大事なことは、はい、震度600メートル、震度2じゃありませんか。震度異常なし。震度1000メートル。よし、水平移動、北西15度に震度。了解。こちらアンヌ、本部応答願います。本部応答願います。せっかくここまで来た。全員吹っ飛ぶぞ。ダンガ。謎の地震源か。
宇宙人の侵略基地かもしれない。じゃあダンは？おそらくこの中に。探さなきゃ。うん、時間がない、急ごう。思いに進めしない。ダンはどこ行っちゃったの？本当にミラクルマンだよ。